はそんなの馬鹿げてると思うかもしれないけどさ、でもね、私は幸せだったんだ。あのまま何も起こらなければずっと幸せだった。何が起きたのか、本当に狼がみんなを殺したのかわからない。でも親父さんはそう信じてる。だからって狼全部を憎んでんのか？何も知らないままならずっと親父さんのそばにいられた。あの子に会わなかったら私はいつまでも変わらずにいられたのに、自分に狼がいるなんて知らなければ。戻りたいのか、そいつんとこに。戻れないよ。もし戻ったら私またあんたたちを追っかけるよ。いいね、女に追っかけられてえな。いや俺いつも追っかけるばっかでさ、でもいっつも逃げられてんだよな。気持ちが盛り上がると催してきちゃってさ、今もそうだけど。やだ、さっさとしてきなよ。我慢する。あんた逃げちゃいそうだからあんたいいやつだね。それはよく言われるんだ。ねえ、私と一緒に行かない？どこに？どこでもいいからさ。いいね。Been a long road to follow, been there and gone tomorrow without saying